ドリーム戦1号艇峰竜太選手です。お帰りなさい。あ、ただいま帰ってきましたこの蒲郡という、まあ、いろんな思い出のある水面で復帰戦になりましたけども、今回のダービーへの思いというのはどうですか？まあうん、まあ、言葉にするのはすごく難しいんですけど、うん、他の人よりは強いっては自分で感じてますかね、うんうん、なんかこう自分で強がってるわけじゃなくて、勝手に周りのやっぱ期待とかも感じてますし、まあ、そういうのを踏まえてここに来たんで、はい、覚悟はしてきました。はい、はい、前件の手応えどうでした？まあね、抽選の結果はあまり良くなかったんですけど、うん、可能性があるエンジンじゃないかなとは思いますね。はい、はい、特訓の班の感じどうでした？負けてないですね。いい人もいるし、足合わせとかでも菊さんとかいいエンジンの人にも全く同じだったんで、うん、まあ、そういうペラに叩いたんですけど、その反応が、自分の中ではいい反応をしてたんで。あ、そうですか。まあでも、もうちょっと上見て整備したいな、整備とかプロペラもやりたいなと思ってます。そうですか。はい、ファンの皆さんに最後意気込みをお願いします。はい、そうですね、もう、僕もファンの皆さんも、いろんな思いでこのダービーを見てくれてると思うんで、その思いを全部背負って、最終日優勝して帰るつもりで来たんで、明日からドリーム戦から応援していただけると頑張れそうな気がします。応援してください。ドリーム戦2号艇貝原優希選手です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。今節ヒーターモーター、ちょっと前評判のいいモーターのようですけども、はい、どうですか？モーターがいいんですかね。なんかペラは普通ですけど、はい、めちゃくちゃ体感的には良かったです。あ、そうですか、はい、そのまま乗って。そうですね、うん、はい、今もうプロペラされてましたけども、いや、もう確認し、うん、っていうか見てた、眺めてただけなんです。あ、そうですか、はい、じゃあ十分このままレースに行けそうな。いや、もう今すぐでもできますね、はい。どんな感じで良かったんですか？まあ、その違和感がないって感じなんですけど、その起こしの感じと直線 その気配と、うん、あとはターン そのしやすさ、で、まあ、あと足合わせしてそう伸びが下がることもなかったですし、うん、まあ、特訓も足まあ、出ていくことはないですけど、その体感的に良かったですね、はい、じゃあ第一印象としては合格点という感じですね。2号艇でのドリーム戦、どんなレースをイメージしていきますか？はい、まあ、出たとこ勝負というか、本当に、はい、まあ、刺すかまくるしかないんで、はい、それです。その場の判断で。そうですね、はい。はい。では最後にファンの皆さんにメッセージをお願いします。はい、12レース、いいレースできるように頑張ります。お願いします。ドリーム戦3号艇池田浩二選手です。よろしくお願いします。はい、お願いします。はい、賞金5位で迎える地元の SG になりますが、はい、今回の意気込みいかがですか？優勝したいですテニスとモーター数字ありますけれども、はい、前件の段階ではどうですか？前件は問題なく走ってました。あ、そうですか、はい、今なんか頭に思い描いている調整整備あります？プロペラをちょっともうちょっと見て、はい、最近の形にはしていこうと思ってます。あ、はい、前件はもうそのまま乗って、はいはい、それでもまずまずの、まあ、チルトも跳ねてたんですけど、あ、まあ、別に違和感なくは走ってました。はい、はい、スタートはどうなんですか、ガマゴーリって？スタートはね、まあまあ、今回だけ特別に今早いって感じたんで。そうですか。なんか信じられないほどフライングしてたんで本当に、はい、いつもにないぐらい、はい、センター枠でどんなレースをしたいですか、ドリームは？まあ、皆さんね、強いですね。はい、年も年ですしねそんなちょっとまだプランが。あ、そうですか、はい、なんて言いながら強烈なハンドル入れてくるのが池田選手だと思いますけどいやいや、まあ、そうですね、はい、もう本当に事故なく、うん、とりあえず一節終わらせたいです。まずはそこですね、はい、ではファンの皆さんに最後メッセージお願いします。はい、優勝できる頑張ります。ヒーターモーターいかがでしたか？そうですね、前評判はかなり良くないモーターだったんですけど、まあ、ボートがそれ分良くて、うん、数字ありますもんね。そうですね、うん、なので、まあ、足して引いてゼロぐらいな感じですね。乗った印象はじゃあそんなに悪くなかったんでしょうか？まあ、ボート分、そうですね、あ、まあ、それで普通の足っていう感じなので、はい、プロペラは結構やりたいなっていう今感じなんですか？いや、なんとなく行きたいベースは一緒だったので、うん、まあ、少しの調整でいいのかなと思うんですけど、はい、まあ、気温と相談ですね、うん、そうですね、はい、ガマゴーリ数名はいろんな思い出もあると思いますが、はい、いかがですか、印象は？いや、乗りやすいですしね、うん、好きですね、ガマゴーリ、うん、はいはい、ただね、あんまり走る機会ないので。あ、そうですか、はい、意外とないんですね。意外と、そうですね、もっと呼んでください、はい、じゃあ今回は思いの丈を水面にぶつけていただいて、ね、たいと思います。ダイナミックなレースを期待したいと思いますが、はい、ます4号艇というドリーム戦、どんなレース
してくれますか。そうですね、まあ、どうでしょう、内側がどう攻めるかにもよると思うんですけど、まあ、自分らしいレースしっかりできるように頑張ります。はい、では最後にファンの皆さんにメッセージをお願いします。はい、いそいそしっかり頑張ります。蒲郡水面はちょっと久しぶりになりますかね。そうですね、うん、2年ぶりぐらいですか。そうですね、はい、2年4ヶ月、はい、どんな印象ですか。あんまり大きい舞台で結果出してないので、イメージはそんなに良くないんですけど、まあ、でも水面だけで見ると広い水面ですし、好きな水面の一つなんですけどね、はいはい、モーター手応え全検品の段階ではいかがですか。まあ、何もプロペラ触らずに、はい、まあ、取り付けの調整だけしていったんですけど、出足の体感とかは、結構自分好みだったので、はい、とりあえずは満足はしてます。そうですか、はいはい、5号艇のドリーム戦ですけど、どんなレースイメージしていきますか。まあ、スタートが揃えば、セオリー通りになるのかなと思うんですけど、まあ、このメンバーですので、皆さんすごいターンしてくるんで、まあ、展開待ちにはなるのかなとは思いますけどね、はいはい、突き抜けのイメージを持って、まあ、ドリーム戦なので、そこは、皆さんが期待するようなターンをできるようにしたいと思います。わかりました、はい、では最後にファンの皆さんにメッセージをお願いします。はい、施設館盛り上げられるように精一杯頑張ります。蒲郡水面ちょっと久しぶりになるようですけども、どんな印象ですか。相場乗りやすいですね、はいはい、水面自体はじゃあ嫌いじゃないですね。そうですね、うん、ただスタートとかは難しいですし、あ、まあ、シビアなイメージはありますね。そうですか、はい、全権手応えいかがでした。モーター、まあ、悪くなかったと思います。そうなんですね、はい、通常以上の印象あります。そうですね、行き足とかもすごい良かったですし、まあ、乗り心地に関しては何とも言えないですけど、プロペラはそのまま行ったんですか。はい、あ、そうなんですね。じゃあこれからはその辺の調整に詰めていくという。そうですね、微調整でその辺なくさないようにしたいですね、うん、スタートどうでした。早く感じました。はい、想像してきたよりはだいぶ早く感じたんですけど、まあ、修正すればある程度入ってたので、うん、はい、普通ですね。わかりました。はい、あとは皆さんが応援してくれているこの6号艇なんですけれども、ドリーム戦どんなイメージレースいきましょうか。まあ、展開つけるように仕上げたいなと思ってますね。はい、後輩とぜひ提供していただきたいと思いますが、そうですね、はい、ファンの皆さんにメッセージをお願いします。はい、最終日まで精一杯頑張ります。応援してください。